やってまいりました。皆さんどうも、コミヘイギです。はい、E52 のエルグランドですが、こちら、坊主ついております。で、今回ね、今までずっとね、iPod を使って音楽鳴らしてきたんですけれども、それじゃあですね、やっぱり、こちらのオーディオシステムはですね、性能が発揮しないということで、今回は CD を使って聴いていきたいと思います。はい、ということで CD 音源だと、サラウンド、坊主サラウンドも、もっとね、臨場感のある、音がね、聞けるので、今回は、CD 音源、ちょっと YouTube の方から音楽を借りまして、CD 音源から、ちょっとね、今日は聴いていきたいと思いますよ。では、早速かけます。どうぞ！はい、聞いていただきました。こちらですね、BOSE サウンドはですね、AUX はちょっとあんまりね、サウンド対応になってなくてですね、サウンド多少聞くもののですね、やっぱり CD、DVD 用でサウンドを作ってる感じになりますので、本当に臨場感あふれる、音質を楽しむんであれば CD、DVD のタイプを使用して聞くっていうのが一番ベストじゃないかなと思っております。DVD もすごくもうライブ感、もう臨場感と、あとこの BOSE なので低音がすごいと。でね、CD も CD で、やっぱり iPod から比べるよりは、やっぱりもう CD で原盤で聞くっていうのが一番いいです。低音、もう高音もね、バランスよく、もう iPod はちょっと欠けるんですけども、やっぱり CD 音源、あと DVD、で、この BOSE サウンドをぜひ楽しんでいただければなと思います。この動画はこの辺で終了となります。また次の動画でお会いしましょう。コミヘイギでした。さようなら。本日もご視聴ありがとうございました。よかったらぜひチャンネル登録、高評価の方お願いします。この画面上にありますアイコン、おすすめ動画になっておりますので、よかったらぜひチェックして、高評価、チャンネル登録の方もお待ちしております。コミヘイギでした。バイバイ。